ました。皆さんこんにちは、いでちよのフラムみななろです。よろしくお願いします。はい、コーチの自己紹介します。皆さん一緒にやってください。右手が2、左手が1、胸をこれ合わせて、ちよののち、いでちよのです。ちいちゃんって呼んでください。ちいちゃん、あ、なかなかいいですね。お茶飲んできます。今日は井出千代のを出演させていただきありがとうございます。いやー、さすがアイドルさんはいいですね。というわけで次の曲に何バハハじゃないよ、見てたんだよ横のなんか楽屋の画面で。というわけで次の曲に行きたいと思います。聴いてください。恋する子羊。Thank you.
最初に入れ中のフルームみななろって言ったと思うんですけど、そう、私普段みななろというグループでもかアイドルでも流行ってるんですよね。でそのみななろの日っていうのが前編と後編であるんですよね。2日間連続じゃないんですけど、で3月7日が一応みななろの日前編ということで、でその日に YouTube で配信をするんですよ。まあそれは見てで見るにあたって中の企画でね、今その企画を盛り上げるためにアンケートを行っているんですけど、今12件しか来てないんですこんなん成立しないじゃん。もうあとちょっとしかないの。日にち今日3日でしょ、あと4日しかないの。早くっていうか、皆さんね、あの今日初めて見た方もいると思うんですけど、ちょっと初めて見た人ごめんね、こんな話しはってて、あのとりあえずね、そういうのも含めてアンケートに参加してもらったわけなんです。9割ネタなんですけど、なのでね、そのアンケートに参加していただくことによって、その3月7日のみななろの日が盛り上がるよっていうことなんですよね。でアンケートに答えてくれれば、その配信も皆さん楽しくなるじゃんうん、早口でごめんね。というわけでね、あの詳しいことはね、物販来ればちょっとだけ説明するから来てくれればいいです。とりあえずアンケートに答えてください。よろしくお願いしまーす。あー、お茶飲んできまーす。いいぜ。というわけで次の曲に行きたいと思います。聴いてください。バイト初日。
はい、ありがとうございました、物販は主演後で、そしてアンケートにもご協力お願いします。以上、いで、千代のフラム、みななのでした。ありがとうございました。